えーっと、ありがとうございます。このね、なんか、今年のゴールデンウィーク、なんかね、休み、平日、休みみたいな、変な、今日はその平日ですけど、皆さん、お越しいただいてありがとうございます。1曲目にね、演奏させてもらったのが、In the Wee Small Hours in the Morning。こうね、なんかそのまま訳すとね、朝のこうちょっとしたこう、ね、ささやかなひとときみたいな意味の題名の曲ですね。そうですね、ちょっとね、どんな歌かをね、思い出そうと今してるんですけど、確かこれもね、よく忘れてない非常に申し訳ないけど、ラブソングですね、こうジャズスタンダードの、こう、まあ、歌詞がね、今出てこないんですよね、ごめんなさいね。まあ、そうですね、フランク・シナトラがね、歌ってるの非常に有名で、あれ、もしかして、そうですね、これがね、僕、ここで多分ね、演奏ソロさせてもらった4回目ぐらいで、きっと2回目ぐらいになんか全く同じ話をしたような、ね、気がするんですけどね。そうだね、次の曲もね、これはでも、これも書いたのは違う人なんですけどね、マイルス・デイビスの演奏、その録音が非常に有名な、バブリシティという曲があります。その曲をね、ちょっと演奏させてもらいたいと思います。
当はねなんかこうね結構普通のねジャズの少人数のこうバンドのスタイルで、ね、ちょっと多い管楽器とかがね編成でマイルス・デイビスがね録音してて、なんかそれがね一番有名というか、まあ、逆に他のがねパッといい演奏って思い浮かばないんですけど、まあ、今回はちょっと一人きりでそれをやらせてもらいました。そうですね、次の曲がですね、まあ、これ本当にちょっと大好きな曲で、もうなんか毎回やっとんちゃうかぐらいのね、きっと毎回はやるように心がけてはいるんですけど、めちゃくちゃ好きなバラードで「Down That Dream」というね、ジャズスタンダードを演奏させてもらいます。
はい、ダーン・ザ・トッドリーという曲でしたね。バラードって言ってたんですけど、またなんかね、早まったり遅なったりこうしながら演奏させてもらったんですけど、ちょっとね、音程が悪いんで、チューニングをね、しながら喋りたいんで、ごめんなさいね、今これ何をしてるんやという感じだと思うんですけど、よし。あ、ごめんなさい。これで、なんとか。はい。あ、ありがとうございます。すみません、なんかせっかく動かしてもらったので、チューニングに集中してしまって、全然喋ってなかった。そうか、次はね、まだちょっと元気な中華のこう明るい曲ですね。マイロマンス、なんかもうそのまんまな感じの題名ですよね。これもね、僕好きなビル・エヴァンスというね、ピアニストがよくね、晩年なのかな、なんかね、演奏の最後にね、ものすごい速いテンポで、速いし、しかもどんどん速なるしみたいな感じなんですけどね、どんな感じでちょっと速くするかゆっくりするか、ちょっとまたやりながらやっていきたいと思います。
はい、マイロマンスという曲でしたね。こうなんかね、非常に何と言えばいいんですかね。こうね、コードチェンジがバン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 ってこうね、忙しい割にはなんかかなりメロディーは素直だし、なんかこうね、今風に言うとあんまりこう舌が良くないですよね。しんどいけどみたいな。まあでもいい曲ですよね、本当に。ゆっくりでやってもなんかね、いいメロディーだし、早くやってもなんかこうね、元気になるような感じだし、なんかめっちゃ好きな曲です。で、そうですね、一瞬ちょっとお水を飲ませてもらいますね。では、いっぺんね、ちょっと、なんかね、気を抜くとね、ついついなんかこれのんびりした感じになってしまうのがね、ちょっと悪い癖なんですけどね、僕も。いっぺんちょっとね、思いっきり元気なのでやりたいと思います。
これチェロキーというね、これもどのつくジャズスタンダードですね。よくなんかね、今はねほどほどのテンポだったんですけど、なんかこうねすごい上手な人が集まるジャムセッションだとなんか信じられんような速さでやったりね、ちょっとねそれは大変なのでほどほどでしました。そうですね、ごめんなさいね、一瞬ちょっと時間を、うわ、そうだ、いつもねなんか携帯でこうね時間をなんか見るのってなんかねステージでそれするのなんかあかんから、次までにね腕時計を買おうと思うんですけどね、毎回こうね忘れてしまうんでね、ちょっと誰かね時計買ったかってちょっと1週間に1回ぐらいちょっとね会うたびに言ってください。もうすぐ忘れて買う。でちょっとねじゃあ次1曲ね演奏させてもらって、このファーストセット一旦終了して、でまた、30分ぐらい間の休憩をもらって、それからセカンドセット演奏させていただきたいと思います。さっきがちょっとね大変な曲だったんで、そうですね、次もねもうほんまにようやるし、結構ねソロギターといえばこの曲みたいに思う人もいるんですけどね、ジャズスタンダードのまたねこれ「Have You Met Miss Jones」という曲があって、このねジョー・パスというね、偉大なギタリストのね、
バーチョーゾというソロギターのアルバムが、その人のねそこでの演奏が非常に有名なんで、なんかね人によってはこうね、ソロギターやるんだったらあの曲できんのみたいによう言われたりもしますね。これはごめんなさいね、またなんかいろいろ喋りすぎてしまったんですけど、次「Have You Met Miss Jones」という曲をやって、一旦休憩したいと思います。